タイトルマッチ、試合開始からすでに1分が経過。睨み合いが続きます。試合はまだ動きません。チン、教科書通りの構えしやがって。右も左もダメなら真ん中だ。よっしゃ行け。取った。オープニングヒットいただき、踏みとどまった。一発で倒さない印象。このままじゃ痛めつけられて後半。いきなり大技持っていっても簡単に当たってくれそうにねえや。流れを一気に押し戻した。いくら変則的な動きをしようとこれはボクシングだ。どうかな。焦ったな今井。よっしゃー。試合前からの公約通りカエルパンチを破ってみせたチャンピオン。いつでも出せるように体に染み込ませていたんだ。ほう、潰されたまま固まっている挑戦者セブン。カエルパンチを破られてしまった。ファイティングポーズだ。試合続行。目の光が強い。まだまだ余力を残しているか。俺が今井が黒男のみと言われる理由だな。今井が急にやる気を起こさねえ限りはな。残り30秒か。うわー、倒れた。でも見てください。さっきのカエル破りがとんでもなく効いていたんだ。今度はチャンピオンが畳みかけた。倒れろ倒れろ倒れろ。これからなんですよね。ダメかもしれん。はい、遠慮なく倒しに行きます。ラウンド2。次のラウンドに持ち越しか。なんだよその目は。これほど疲れてしまってはフットワークなんて使えない。まったく信じられないことしやがる。ラウンド5。バカな、打ち合いに来ない。どういうことだ。チャンピオン大きなパンチで前に出る。しかし空回り。笑わしてくれたぜ青木のやつ。精神的にも肉体的にもぐったりだぜ。青木にとってこのラウンドが勝負じゃない。軽快にさばいているように見えますが。死んだふりの次は生き返ったふりか。こっちが休もうとすると左で卑劣なり。青木勝、俺のカエルを潰してくれやって。ここでゴング。黒はよし、次のラウンド勝負だ。なんてことだ。今まで体力負けしたことのない今井がここまで。思考も体も重い。次のラウンド勝負なんだろう。ベルトは近いぞ。気を抜かないでね。集中じゃ集中。むしろこれは賭けだ。大博打に出るぜ。わかりやすい面構えしやがって。二人とも目そらすなよ。何かする気だぜ。両者が睨み合う。さあ先に手を出すのはどっちだ。その集大成がこの新兵器だ。見ろよ、もうすぐ手が届く。いけるいける。もう一度倒せばベルトいただき。
今ので決められなかったのは痛い。心配性なんだから。よく帰ってきた。早く座れ。ここからは根比べだ。苦しかった練習を思い出せ。オーケー。ベルトは目の前だ。タイトル取るのに苦しいのは当然なんだ。ラウンド7。シャー。頑張れ。俺様の予想通りどっちも負けだ。